狂気か。どうかしているぞ。土と水ならお前たちの国にもふんだんにあるはずだ。やめろ。どの国にも使いを脅す者などいない。お前は征服した国の王の首や宝石を我が都に持ち込んだ。お前は王妃を侮辱した。我が民の自由と命を脅かした。私は言葉を慎重に選んだぞ、ペルシア人。お前も言葉を選ぶべきだった。これは冒涜だ。これは狂気だ。狂気だと。これがスパルタの流儀だ。